い、じゃあよろしくお願いします。今回は受験対策動画の図形シリーズの第11弾をやっていきます。で、今回はね、この問題やっていきますので、できそうな方はぜひね、動画を止めてやってみてください。で、この後ね、ちょっと厳しいと思う方は自分の方が解説やっていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、いつも通り画面をちょっと下げてから解説やっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、ということでちょっと下げますんで、お待ちください。いくぜ。よいしょ、ほっ、あ、これかな。よし、じゃあ行きましょう。で、ちょっと今日ね、動画をめっちゃ本数を撮ってるんですけど、喉をね、もう枯らしてしまって、若干ね、こうあーみたいな感じになっちゃう時があるかもしれないんですが、お許しください。では行きましょう。で、今回ですね、この図形問題、三平方の定理とか、あと相似のとこのね、比の計算とかが出てくるので、今アップしてる、今ね、8月にアップしてるんですけど、この状態だと勉強してない方も多いかもしれないです。なので、ちょっとタイミング皆さんに任せますが、もしやったら、相似のところのちょっと勉強、相似の比のところのね、やつとか、三平方の定理のやつをね、見てもらって、後の方がもしかしたら分かりやすいかもしれないんですが、タイミングは皆さんにお任せします。で、まず、まあ、図は書いたんですが、まず AB が3センチ。ちょっと書き込んでいこうか。ここ3で、ここ2でしょ？で、ここが2で、全体が6か。といった感じで、まあ、90度がそこに集まっているんですけど。で、まず、この三角錐の体積を求めなさいと。いうことで、まあ、三角錐ですよね。で、ホニャララ錐っていうのは、底面積、まあ、下の面積ですね、基本的には。底面積かける高さかける3分の1です。ホニャララ錐はね。で、今、底面積は下の三角形、ここですね、ABC。で、これはここに90度があるので、底辺かける高さ、かける2分の1、まあ、三角形なんでね、普通に求めることができるから、まあ、暗算もできるけど、書こっか。底辺かける高さ、かける2分の1。これが底面積ですね、今ね。で、ここのポイントは高さですね。高さどこかっていうと、この BD。これが高さなんですよ。で、それをどう求めるかっていうとこなんですが、使うのは三角形 ABD です。まあ、手前に見えてるこの細長い三角形。これを使って、でいきます。ちょっと待ってね、 D でしょ。で、まあ BD 求めたいんで、ここちょっと X って置いとこうか。で、下が3の、ここが6ですね。で、ちょっと最初にも話をしましたが、三平方の定理っていうのがあります。で、簡単に説明すると、ここ、まあ、直角になってますが、直角三角形の時だけ使える技なんですけど、辺が3つある中で、2つ辺が分かってれば、最後のもう1個の辺の長さは絶対求めることができます。で、どう計算するかっていうと、斜辺、まあ斜めのやつですね。まあよく滑り台っていう表現をしますけど、ここ、斜辺。斜辺の2乗、6636ね。イコール、残った辺、2乗する、こっちも2乗する、それを足したものと一致するんです。これが三平方の定理の基礎です。一番大事なやつ。いいかな。斜辺。斜めの2乗イコール残ったやつの辺の2乗を足したものです。で、これ整理すると、27になります。で、この後は二次方程式で、2乗を外す代わりに、プラスマイナスルートがくっつきます。で、ルート27っていうのは3ルート3に直すことができるので、プラスマイナス3ルート3。ただし、今は辺の長さ。辺の長さにマイナスはありえないので、ここはプラスで OK。まあ、プラスなんでね、両方消しちゃいますけど。つまり、BD は3ルート3っていうことが分かりました。これ高さゲットしたね。3ルート3。これが高さです。で、ほにゃらら錐なんで、忘れず3分の1をかけてください。これが、ほにゃらら中、円中とか三角中っていう。形だったらこれがいらないです。3分の1がね。で、まあ、約分約分して、これは残ったのが3ルート3。体積なんで、平方センチメートル。これで終了となります。さて、で、2番ですね。で、2番は、ここの C から BD の、
このねところを通って E まで糸を引きたいと。でその時そのかけた糸の長さが最も短くなるときに糸の長さを求めなさいと。ではまあ糸は縮んだりね伸びたりしないよっていうルールがついてますが、例えば BD を通るんだったらこう通ってきてこう通ってもいいし、別にこう通ってこう通ってもいいわけですよね、 BD かかってればさ。でもその中で一番短いやつを探すとよく出てくる問題なんですけど、で今奥の ADC 奥の面ねは糸が全く関係ないのでそこ無視します。で今ここの三角形 ABD ね、これと ACD ここだけが糸かかってるじゃないですか、手前側と右側ですね、イメージとしては。でそこの面だけ、あとそこの部分だけを平面に直して考えていきます、立体ではなくって。だから今、まあ、こういう感じでちょっとね奥行きになってるのをポンって戻します、ポンって。で平面にすると、でどんな感じになるかっていうと、ちょっと待ってね、黒で書きますか。こっちの方がちょっと長いのか、ちょっとフリーハンドで申し訳ないけど、でこっちが少し短めでこんな感じかな。で ABD がまずあって、ここに C か、こうやってこれ平面にします。でここに E か、こんな感じかな。でなんで平面で考えるかっていうと、これね、まあ、周りに糸をかけるとか紐をかけるっていう問題よく出てくるんですけど、さっき言ったようにこう別にどこのルートを通ってもいいわけですよ、こう行ってこう行ってもいいし、こう行ってこう行ってもいい。でも一番短いのどれかっていうと、ここを直線にした時のこれです。これが一番短いの。だって折り曲がってしまったらその分遠回りしてるから長くなるからね。つまり平面にしてしまってこの長さ求めようぜっていう問題が変わった、こうすればいいと。で今ここが3とか2とか2とか全体6とか BD3 ルート3とか今出てきてるんですけど、こっから頑張って C を求めます。で本当はねここが90度になってくれれば再編の定義すぐ出せるんですけど、それがちょっと今回確証がないので使えないと。じゃあどうするかっていうと、こっから垂線下ろして解きます。こうやって、まあ、ここもね直角なんでこうなってる。でまず左側ですね、ここ、ここを使います、この三角形で。これは相似のとこでね比の計算で勉強するんですけど、今このちっちゃい三角形ここですと、この大きい三角形は相似になってます、相似ね。で比がここ全体6か、2対6なんです。2対6、でそれを使います。2対6イコール当然こことここも同じ2対6になります。だから今ここちょっと求めたいのね、ちょっと F って置いとこうか、 EF を求めたい、 EF 対ここはさっき3ルート3で出したので3ルート3になります。まあここは1対3に直してからのが早いんですけど、一応なかなか外外で計算すると 6EF で外外が6ルート3、つまり EF イコールルート3っていうことが分かりました。ここルート3ね。で今じゃあ今度ここですね、この三角形です、ここです。ちょっとこっちに出しますね、アルファベットで言うと FCE か、この三角形で求めたいのは CF なんで、まあ、X 使ったからこっち Y しようか、 Y でここルート3って分かったから、さっきも言ったようにこれ直角でしょ、あとここの長ささえ分かっちゃえば三平方で絶対出るんです、 CE は Y の部分ね。じゃあここいくつかなって考えた時に、まあ、ここですよね、ここ出したいの、この部分で。どうするかってやると、今ここルート3って出たじゃないですか、でちょっと色変えようか、この三角形ここです、この三角形こっち出しますよ、ちょっと大きいか、ここね直角三角形なんですけど、ここ2なんですよ、ここルート3なんですよ。でこれで、まあ、直角三角形なんで普通にね、じゃあここどうしよう、まあ、X まだ使っていいかい、 X って置いて斜辺の2乗ね、ここ4、2乗は書くか、4イコールって下入ってるね、ちょっと見えなかった、
斜辺の2乗イコールルート3の2乗は3プラス x 2乗です。でこれ解くと x 2乗イコール1なんで x イコール1になります。こうなる。だからここ1ってわかるので、それをやらなくても直角三角形で1対2対ルート3っていうあの三角定規なんですね。それになってるんですぐ1ってわかるんです。それ覚えておけば、もちろん計算しても構わない。ってことはここ1だから、今ここ2ここ3で全体5って分かってたから1引けばここ4って分かるんだよね。 CF よっしゃもろたって感じです。ここまで来ると。だからあとは三平方の定理使って斜辺 y の2乗イコールルート3の2乗は3です。プラス四四16で19ですね。だから y イコールプラスマイナスルート19になりますけれど、長さにマイナスはないのでルート19センチメートルと、これで終了となります。まあ、Y っておかしい、まあいいか、これあれだね、線引くのこっちだけのはいいか、 Y って置いてないからね、もともとこれでいいかな。こんな感じでぜひねやってみてください。では今回は受験対策動画の図形シリーズ第11弾をお送りしました。今回もねここまで見ていただいて本当にありがとうございました。でまた図形シリーズも撮っていきますし、他の単元も撮っておりますので、もしよかったらそちらの方もご視聴ください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。